ございます。はい、さっき帰宅しました。幸せな2日間。あー、はい、いつまでありがとうございました。嬉しい、ありがとうございました。本当にこんにちは、はお疲れ様、ありがとうございます。今日運よく、あ、本当ですか。ちょっとそうなんです、今日ごめんなさい、夜が、そうなんですよ、配信、そう、時間がちょっと難しくて、昼間もちょっとこういう時間帯になってしまって、ちょっと申し訳ないんですけれども、ゆっくり見れました。珍しい、よかったです。こんな時間に、そうですね、あ、そう、とても珍しい配信でございます。そう、皆さんも絶対にお仕事とか忙しいだろうなと思って、そう、すごく申し訳ないなと思ったんですけれども、ごめんなさい。今日はこの、そう、私もですね、そう、リハーサルをやって、メイクもまだ完成しなかったんですけど、リップはちょっとあんまりやってないんですけど、それ以外は、はい、なんとかギリギリできて、でもこの後また、そうなんですよ、リハーサルがあるのでちょっと撮れるかもなんですけど、お昼ですか。私もそうなんですよ、まだ食べてないですね。はい、いやで、なんか嬉しいです、汗って。ごめんなさい。そう、こんな時間帯にも本当にありがとうございます。目はそう完成したんですけど、なんか白飛びしてるからですかね、なんかあんまり見えないですね。あんまり濃くないかもです。はい、こんな時間もありがとうございます。そうで、この後、そうなんです、リハーサルがあって、もう一回で、そう、次はヒッティングとか、そう、動画の撮影とか、そうなんですよ、あるんですけれども、そう、夜は、そう、ごめんなさい。今日お肉の日なんですか。お肉はまだ食べてないですね。はい、あ、29日ですもんね。いや、こちらこそ本当にありがとうございます、見に来てください。あ、すごい、すき焼きと、何でしたっけ、焼肉派かすき焼き派かみたいな。はい、あの、またね、あ、お忙しい中も本当にありがとうございます。この後も一緒に頑張るかですね。そう、明日は、そうなんですよ、スズランさんの最終公演ですよね。そう、あっという間で、リハーサルもそうなんですよ。はい、そうして貴重な時間でした。はい、そう、ちょっと今日はこんな時間になっちゃいましたが、そうなんです、ちょっとお仕事の関係でごめんなさい。昨日、あ、さんちゃんとのコスプレ綺麗でした。あ、ありがとうございます。あちらはですね、インスタグラムさんとかメールの方でもご紹介させていただいたんですけど、韓服ゴスロリコスプレでございます。韓国の方が着られるような民族衣装なんですかね、みたいな感じのゴスロリバージョンです。はい、寒くないですか。大丈夫でございます。ありがたいことに暖房をつけさせていただいております。どちら好み、難しいです ね、両方好きなんですけど、前も言いましたよね、すき焼きかなって思います。はい、めっちゃ白飛びしてますね。あと今日は、そうなんです、皆さん申し訳ございません、オータータイムがちょっと今日は難しいので、はい、ちょっとお休みさせていただきたいなと思っております。すいません。はい、そうなんですよ、申し訳ないんですけれども、よろしくお願いします。明日はですね、いや、明日は夜遅くになるかもでございます。こういう日は結構、そう、そういう日が多いので、この予定ですね。はい、そう、レッスン着なんですけど、そう、踊ってない時はやっぱ冷えるので、トレーナーを上から着てます。黒だからめっちゃ白飛びしてますよね。いや、そして、なんか今日のやっぱり爽やかにゃん。本当ですか。
メイクはしてるんですけれどもはい、あ、韓服は中国の、あ、そうなんですね、ちょっとすいません、中国、すいません、中国でございました、ごめんなさい、勘違いしてました、ごめんなさい。焼肉より、すてき焼きよりステーキでしょって全部好きなんですけど、あ、でもステーキ最高ですね。うん、おやつ配信、おやつ食べたいですね、食べたくなっちゃう今回可愛かったね、あ、ありがとうございます、嬉しい。あ、インスタグラムさんも見ていただけましたか、昨日はですね、あのさんちゃんとの動画もアップさせていただきましてあのでもソロ、あのスキャンダラスも、の衣装も、昨日の韓服ゴスロリコスプレもソロでもそそっていただけたので、またそちらもアップさせていただけたらなと思います。顔が見るだけ幸せね、なんと優しい、あ、ダッシュで来てくださった方も仕事なおなおなのにありがとうございます、本当にお昼はね忙しいですよね、特に今日はそうなんで、今日であのお家からじゃないのでお仲間さんはお留守番してくれています、お家で、はい、そろそろ仕事戻りますね、あー応援してます、この後も一緒に頑張る子ですね。え、運動終わりな感じが出てますか？本当ですかね。この後は、そう、この後もそう、結構あるので、頑張ります。今日はですね、ユニット、曲特別公演のリハーサルと、あ、そっと、先ほど言ったスズランさんの明日のリハーサルと、そうなんです、メンバーさんはいないですね今近くには、はい、かけながら遠くで応援しています、あー遠くからも嬉しい、ありがとうございます。インスタさんフォロー、あ、ぜひ、嬉しいです、よろしくお願いします。シンガーのステーキ、美味しそうでした今日配信を見てから仕事です、おー、遠くからね始まるのも大変ですが、うーん、一緒に頑張りましょう、この後も今日も寒いですよね、でもちょっとそう、あと寒かったですもんね、だから気をつけてください、天気はいいですか、ちょっと中にいるのはあんまりわからないんですけどそうですね、今日はそしてチーム井田さんの、はい、のあれですね、ユニット曲特別公演本番でございます、はい、そうですね、ユニットは何の曲かは、そうです、それはもう大事件なので大丈夫です大丈夫ですはい、手袋恋しい季節です、あ、使ってますよ手袋ね、寒いですもんね、そう、結構私は手先足先っていうんですか、指先かが冷えやすいので、はい、そう、中はそう暖かくても、そうなんですよ、指先とかが冷えやすいので気をつけています、マフラーも、はい、使い始めましたいやいや、この前のそう、あのポンポンプリンザーみたいにならないように本当に気をつけますそういいですか、おー、東北日本海側、確かになんかあれですよね、新潟とか合ってますか、そら辺なんか雨だった気が、そう、最近天気予報見た時雨だった気がします、今現在仕上がりは、まだまだですね、はい、自分ユニット曲の方は自分で振り起こしをして
そうね、そう、今日はやっと上先生に見てもらったりして、やっぱでも振りがちょっと違うところとかあるので修正していく感じですねはい、冷え性の人が、確かにお母さんもそういう冷え性です。うん、朝雨ですか、おーおーってあの雨具ね、忘れないようにしなきゃですね。頑張ります、この後も頑張ります。あ、声がはい、お湯に、使ったり、なんかそう、半身浴とかね、すごい大事なのでしてた時もあるんですけど、最近はあんまりできてないんですよそれより、そう、あんまりできてなくて、シャワーが多くて、でもストレッチは絶対やってるんですけど、確かにこの画角だと髪の毛短く見えますねうまくいく日、あー、雨女なのね朝の夜から、あ、明日の夜から明後日にかけて雨、あー、夜なんですね、あ、東京はがんばるか、立ち上がり気をつけてね、ありがとうございます、優しい、はい、あと、そうなんですよ、時間がわからないので、あと時間また教えていただけると嬉しいですはい、そう、お肉食べたいですね、お肉食べれるかな、でも今日はどうでしょうか、でも昨日、あ、42分ありがとうございます、昨日はそうなんです、昨日一昨日ともう東海で美味しいお肉をたくさんいただいたのでもう十分ですね、はい、パブの入浴剤が必須、あー、なんかめっちゃ疲れね、取れるやつとかありますよね、時計が写真、そうですね、そうなんですよ、2台とか持ってないのですいません、42分です、なんか懐かしいですね、昔もそう、家からじゃない時はこういうのね、ありましたねあー、2分、あ、ありがとうございます、黒毛和牛達成してる、うん、あ、そういうのがあるんでしたっけ、あれ頑張ってください。ありがとうございます。すごい、マスターグレード持っていくにゃんよ。ああ、ありがとうございます。昨日はそうなんです。横山専用ジムツリーさん持っていかせていただきまして。はい。そうなんです。また、そうですね、ガンプラとかも。ね、次東海とかまた決まったら、なんかそう飾らせていただけたらなと思います、はい、そう、皆様持ってきてくださってするんで、それも嬉しいですねこんにちは、あ、今来てくださった方もありがとうございます、嬉しいですそうですね、ちょっとそう、オートタイムが申し訳ないんですよね、ちょっと今日はお休みさせていただきたいので、うん、遊びに来てくださった方もありがとうございます、今日の発動はなんかちょっといつもと違うのができたらなと思うんですけれどもそうですね、割と遅く、そうなんですよね、そうなんです、今日結構一日な感じでございます、ありがたいですねレッスン頑張ります、はい、またでも歌わせていただくので待っててください、お肉、そうですか、お肉の日、お肉を、あ、じゃあ食べたいと思いますあ、サンちゃんのおそらくはそれ可愛かったです、あ、ありがとうございます、サ
んちゃんもすごい一緒にね、そう来てくれたりして、そう喜んでくれて嬉しかったですね。はい、そうメンバーと何かねできるのもいいなと思ったので、そうそういうのもやりたいですね。また842日連続ありがとうございます、嬉しいありがとうございます。星座で、なんとなんと来れました。ああ忙しい仲間ありがとうございます。ちょっと今から発動になっちゃうんですけどお肉の日なので今日はもしかしたらお肉が食べれないかもしれないので、いやお肉なんていうんですか想像で食べたいと思いますはい、うん、こんにちはってありがとうございます。僕も頑張って仕事しますから、あー一緒に頑張る子ですね。今戻ってきました。おー疲れ様です。大将ジェイさん誕生日、うん、確かに栄養肉たくさん食べれます、なのでいっぱい食べます。じゃあ発動いきたいと思います。はい、皆さん受け止めてください。ちょっと片手で申し訳ございませんがよろしくお願いします。いきます、よくにゃーんよくにゃーんよくにゃーんピーム、あーからのー、まずはウィンクからのちびさんお誕生日おめでとうございますそしてからの今日はお肉の日ということでお肉いただきます。じゃあのかぶりつくタイプではい、モンハンみたいないただきます。おーおいしい、結構がぶりつきましたね。あ、噛み応えがすごいですね。すごいめっちゃね、あのスタミナつく感じでこの後の、ダンス頑張れますはい、おいしい。味はですね、バーベキューみたいな味でしたバーベキューみたいなはい上手に焼けてました。片目がねちょっと焦げてるぐらいが好きなので、そういい感じ、焼き目も最高でしたね。はい、最高。マンモスのお肉ではないですかね何のお肉だろうチキンで、はい、ごちそうさまでした、美味しかったですこの後も、はい、そうこの後はプリハーサル続きとライティングとか動画撮影とか、そうこの後も頑張りますありがとうございます。え、硬いのミディアムでしたっけ、なんだっけ忘れちゃった。あ、本当だチェイさん、あーダメだごめんなさいだポンパになれました。1187の方も、あお昼のこの時間も本当にありがとうございます、嬉しいですちょっとごめんなさい、いつもよりちょっと配信時間短かったりちょっとウォータータイムがなかったり本当に申し訳ないんですけど、はい、今日はここまでにさせていただきたいと思います。ありがとうございます。皆さんこの後も一緒に頑張るコーデ、はい、そうしそうですねはい、で明日雨降るみたいなね、気をつけてください。寒いので皆さんね気をつけてくださいね。頑張ってきます、頑張れこう、ありがとうございました。明日の配信もお待ちしてます。幸方向頑張りますね、ありがとうございました。